とりあえず基礎となる、何か枠が完成しました。これにね枠をずっと取り付けていきたいと思います。冷蔵庫とね室外クーラーがねいい感じの高さでね、これなんとも言えない高さ揃ってます。なんか雑いけど、しっかりしてます。冷蔵庫置く台でこの上ね冷蔵庫置きます。置きました。こんな感じでね、固定していきます。ほんで今度ちょっとねクーラーの向きがちょっと変えました。ちょっと後ろの加減とねサブバッテリーの位置がねちょっと取れなんだんでこっち向きにしました。そしてこの間に電子レンジが入ります。 L 型いう感じだね。はい、そんな感じでいきます。ドレンパイプもねずーっとうまいこと、抜けました。こういった穴開けて勾配つけてここ通ってなんかの穴が開いてたんでね、これから下へ抜けてます。これでね水漏れもまあないでしょう。ちょっとテープがね雑いですけど、まあこれぐらいよしとしましょう。それと今ここちょっとねまだできてないんですけど、電子レンジがこの上に乗ります。このちょうど高さでねこうずーっと揃うように電子レンジ入れて、この下に電源スイッチここへ、つけようかなと今ね考え中です。ちょっとね下の方すぎてねワンコがいるんでちょっと不安なんですけどね、まあスイッチカチカチしたりはせんでしょう。今日も暑いです。なかなかね寸法通りいきません。こんな感じでいいかな。まあね丈夫にするためにね補強はかなり入れてるんですけど、電子レンジ熱が出るんでねこういった穴の開いた板で効果あるかな。あるでしょ、穴開いてるんですから。そんなわけでやってみます。車内にねエアコンがついてるの忘れてました。暑い中ゴソゴソしてたんですけど、今なんとつけたら車内は29度、この中で頑張ってました。これでね今からクーラーつけて頑張ります。ちょっと電子レンジはねちょっといいの置いてます。
あんこですよ。はい、電子レンジ収まりました。11時頃かな。11時47分です。エアコン本体が25度。これまだ本体もちょっと熱持つからね、もうちょっと下がるかな思うんですけど、それと後ろの座席の方に今置いてるんですけど、24.7 度、湿度 56%、今11時47分ですね。そんな感じでね、車内快適です。まあ火はカンカンに入ってるんですけどね、こうやって全然暑くありません。っていうか多分風邪ひきます。はい、そんな感じですね。今日も暑い。今日はね、冷蔵庫の枠です。昨日はね、電子レンジの台作りました。その前の日がクーラーの枠。1日ね1個ずつのペースでやっていきますよ。暑いんでね、とにかく最終的には天板張りたいんですけどね、まだ買いに行っていません。ぼちぼち頑張ります。冷蔵庫の枠もなんとかできました。電子レンジの枠もきっちり、冷蔵庫もきっちり。それでね、以前に使ってたカウンター、これをねちょっと置いてみたんですけど、なんとちょっと使えそうな感じなんでね、これを再利用してね、この上でまたカウンターとして、使います。これ冷蔵庫もね、どうしようかな思ったんですけど、この板を開け閉めできるようにして、物置をね広くできるようにちょっと工夫してみます。そんなわけで徐々に形が見えてきました。インバーターをね座席の後ろで固定しました。それとね、電子レンジあるんで、熱をねちょっとでも逃がすために、こんな穴の開いた板で、囲ってみました。エアコンの方もねこんな感じで、なぜこっちこの色か言ったら、運転席から見てね白く綺麗に見える方がいいかな思って、裏なんでね、適当に隠しておきます。そんなわけでね、ここ30センチの40センチほどの枠、ここにこのドレンが入る予定です。収納します。ちょっとやってみますね。じゃあこんな感じでね収納します。これね蓋してもちゃんとできる計算なんでね、余裕あります。これでもスライドドアちゃんと閉まるんでね、どうかなと。はい、余裕です。そんなわけでね、普段必要ない時はこうやって収納できるようにしときます。